ポットエアコンの紹介です。道路に線を引く仕事、日本道路システム工事管理部福祉です。まだまだ暑い日が続いています。少しでも事務所での作業が楽になるようにとスポットエアコンを用意しています。電源を入れてみます。この口元から涼しい風が来ます。少しでも作業しやすいよういろいろ工夫もします。LINE に興味のある方、ぜひお問い合わせください。一緒に働きませんか？